こんばんは。こんばんはです。今日もう歌うよつもりではいたんですけど、ちょっと昨日お仕事で4時間ぐらい歌い続けてたんですよ。そしたらちょっと今日声がガラッとしていますので、歌わないでいこうかなと思うんですけど、いいですか皆さん、30分私のお話に付き合ってくださいますか。いつも元気をありがとう、嬉しい、そう言ってもらえて嬉しいです。でも私もインスタライブ始めてもう1ヶ月以上経ちますよね。なんか生活リズムが水曜日基準になってて、っていうかなんか水曜日が来るとなんか1週間始まる感じがする。なんか結構学校とか卒業した後って曜日感覚とかなくなるじゃないですか。ちょっと私あとずっとねテレ朝動画 のねロガールをやらせていただいてて、水曜日また同じ水曜日でなんかこの水曜日来るとあってこの分かりますなんて言ったりか分からん。喉は大切にしましょう。喉を大事に、ありがとうございます。そう、すいません、ちょっといっぱい歌っちゃったから出なくはないんですけど、ガラガラしてるんで、なんか歌あるかな、例えなんだろうありがとうございます。たまにはお話だけでもいいんじゃない、優しい、ありがとうございます。これが1週間の楽しみ、ありがとうございます。今でもライブの後は喉を痛めてたの。いや、ライブとかはもう全く痛まないですね。いや、最初の方はやっぱ痛んでましたけど、強くなりますね、喉も鍛えられます。もう今は全然大丈夫。多分今は多分乾燥とかもあってだと思うんですけど、今日すごい寒いですよね。急に寒くなった。一昨日とか暖かかったのにね。え、本当にもうわからないですね。ここからはもうずっと寒いのかな。やっと冬って感じですかね。ハートもいっぱい届いてる、ありがとうございます。まやみちゃんの前髪好き、前髪ありがとうございます。でもその前ずっとパツンだったんですけど、今後はなんかこういう薄い感じとかなしでもできるような前髪ってことで作ってもらってます。今はインフルエンザ A、 もうインフル始まってんのか、お大事にしてくださいというか、インフルなのに見てくださってありがとうございます。ラフな感じも可愛い、ありがとうございます。もうめちゃくちゃただ一本に湧いてセーター、でも今日セーターこの下はこれ半袖なんですよ。普通コートとか着ないで来たんで、普通に着てくるの間違えたなと思って、今日めちゃくちゃ寒い、本当にそれこそ風邪ひいちゃいますね。気をつけます。喉にいい漢方があるらしいよ。あります、強制破滴感だと思います。多分結構ライブ前とかライブの日とかもう本当にやばいって時、あれもう最後にみんなあれを頼りにしているそうです。私も何度か飲んだことがあります。寒いよね、寒いよね、みんなマフラーして、本当マフラーしなきゃ。喉、加湿器必須な時期。そう、私も加湿器新しいの買いに来ました。ちょうど昨日から新しいの使い始めました。急に冷え込みましたね。風邪とかインフルにも気をつけて、ありがとうございます。皆さんも気をつけて、蜂蜜を送りたい、ありがとうございます。12月20日のため今夜はフリップだけでもやってます。そう、ライブのことなんですけど、実はこのDUO マンスリー誌があるんですけれども、こちらの冊子に取材をしていただきまして、私の12月20日のライブのことをお話聞いていただきました。その私が取材受けた号がちょうど5日後の11月25日月曜日から配布になるそうなので、都内、多分都内中心のライブハウスとか、あとタワレコさんとか、もちろんデュオさんとか、多分ツタヤのオイストとかにもあると思います。ぜひ皆さんゲットして、5日後。すごい久々に取材受けました。写真は撮ってないんですけど、多分今現状あるアーシャを使ってるんじゃないかなと思いますね。ちょっとニュージーランドの話とか
その12月20日のライブこんなライブにしたいですっていう話をしましたので、ゲットしていただけたらなって思ってますね。都内以外のライブハウスとかもあるのかな。あるといい。それこそ12月20日私のライブの日もリオさんに置くとおっしゃってたので、もしゲットできなかった方はね、その日にぜひぜひもらってって帰ってください。そう、あと1ヶ月ですよ、ちょうど。今日11月20日ですもんね。ちょうど1ヶ月後にはこの時間にはもう終わってるかもしれないですね。楽しみだな、楽しみ、めちゃくちゃ楽しみ。いっぱい話したいことありますよ、12月20日。ちょうど今レッスンもやったりして、どんどん見えてきてます。久々にあのクリスマス、まあ別にクリスマスの曲ではないんですけど、私の曲で唯一ちょっとクリスマスっぽい曲があるんですけれども、それも本当に久々に歌おうかなと思ってます。今回も生バンドですよ。取材久々とは意外です。そうですよ、だってニュージーランドにね行ってたから。でその後はずっとあのフリーでライブ活動をしてたからね、取材とかちょこちょこあの依頼はしていただいてたんですけど、今話せること別にないしなと思って基本あのそう受けてなかったんですけれども、ちょっとこれを機にね、どんどんね、取材もね、都内だけ、いや都内だけじゃないはずなんですよね、地方民はっていうコメントも来てます。タワレコとかにはあるはずですね、タワレコ行かなかったね。現地でも、そう現地でもない、台湾の風用ドロドロ液体がいいです。そうなんですか、風に効くんですか。いや今日もいっぱいコメントありがとうございます。今日はビビメタが大阪、さっきちょうどモアちゃんと連絡取っていました。バンドメンバーは誰なの。12月20日、そう、それ言ってないですね。今回もドラム、ベース、ギター、キーボードの方にサポートしていただくんですけれども、ギターは小川翔さん。でも基本あの今までと一緒です。小川翔さん。ベースが森光壮太くん。でキーボードが半田さん。で。ドラムが今回初めての方で、いぶきさんに叩いていただくんですけれども、ちょっと下の名前わからないいつもいぶきさんって言ってるから、あの私がめちゃくちゃもう普通に個人的にファンなんですよ、いぶきさんのドラムが。でお願いしたらやってもらえるということで、私もすごい楽しみ、いぶきさんのドラムで歌えるの。インドネシアからのご挨拶、グッズはまだ発表な、まだかな、グッズは来週インスタライブでちょうどできると思いますので、お楽しみにしてください。ちょっと今日何個かあの実際のものが届きまして見たんですけれども、いい感じじゃないかなと思ってます。当日はサンタコスですか。はね、迷うね、しないんじゃないかな。でもちょっとあのクリスマスのカバーもしようかなと思うので、その時だけつけるのとかありかもしれない。ベイメタライブすごかったですよ、行きたい、行きたかった、いいな。ベイメタは横割り行ったっきりかな、前回の横割りは行きました。横割りだったよね、うん。
すごい英語が多い。ん？ Hello from the other side。 どこでしょう。あやみちゃんともあちゃんのエピソード聞きたい。なんですかね。でもいつもなかなか頻繁的に会えるわけじゃないので、たまに会ったらもうその会ってなかった期間の話をもうひたすらわーって話す感じだから、なんかもうねずっとトークしてる。あと私たちなんかいつも癒しを求めにカワウソカフェとか動物園とか行ってる。なんかいつもねそう癒しを求めてる。もあちゃんに会うだけで癒されるんですけどね。ハリネズミカフェとかなんかそういう動物カフェとかばっか行ってる。もあちゃんとライブ行きたい。仕事だーって。残念。次ですね。来年もあるので楽しみにしててください。長野県から見てくれてるんですか。ありがとうございます。そう、来週はゲストも来るんだよねってコメントもありますが、来週ゲスト来ますよ。行っちゃっていいか。別にあのだ誰か予想してもらうわけ。じゃあ逆に誰だと思いますか。誰だと思います？あ、もう当たりが出ちゃった。ラウちゃんってコメントいただいてますが、ラウちゃん来てくれることになりました。イエーイ。桜学院卒業生のちょうど私と一緒に初期メンバーでやってた飯田ラウちゃんが来週はここに来てくれます。あのラウちゃんとはあのど忘れした。ちょっと待ってね。なんだっけ出た番組。ちょっと待って、ど忘れしちゃった。紙一重だ。あ、よかった、思い出した。そう、あの紙一重という番組。それもテレ朝さんだったかな。紙一重という番組でこの前ちょうどね出させていただいたんですよ。見た方います？その紙一重で桜学院の頃に二人の特技みたいな感じで二人二重跳び、一つの縄で二人入って二重跳びするっていう技を披露したことがあったんですけど、その YouTube をその紙一重のスタッフさんが見つけ出してぜひという形でオファーをいただき出させてもらったんですよ。なのでその映像を上げてくれたファンの方ありがとうございますって感じなんですけど、そんなこととかもねちょっと紙一重の撮影の話とかもラウちゃんと一緒にできたらなって思いますし、歌も歌いたいけどどうします。聞きたいですかね皆さん。それこそ縄跳び実際にできちゃいますけどね。あ、紙一重見てくれた人いっぱいいる。ありがとうございます。ラウちゃんも今多分舞台で本当忙しいみたいで、もうなかなかご飯とか行けずに、けどちょうどその来週のインスタライブの日には終わってるということで、ぜひって言ってくれたので初ゲストはラウちゃんということで来週楽しみにしててください。ラウちゃんの歌聞きたいですよね。貴重ですよ。でも舞台とかでも歌ってるのかな。基本やっぱ演技ばっかなんですかね。プリーズプリーズプリーズ聞きたいです。ナナナナナナナチュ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 ナナナナナナナ。バトン部ね。そう、ラウちゃんとはバトン部も組んでたから。楽しみ。喋ってる声がもう美しいです。ダメだ、噛んじゃう。今日なんか声がすごい低い気がするけど、自分のあんまり変わんないかな、うん、歌ってって言われてる。ちょっとラウちゃんに相談しておきます。歌ってというリクエスト来てましたが、どうするラウちゃんって言っておきます。
そもそもラウちゃんと私がツーショットでその紙一重描いてっていうのは本当に皆さんそのオフな感じは久々に見るんじゃないかなって思うのでね、ぜひ見ていただきたいです。なんか結構あのアーカイブを残すか残さないかみたいな、その残してほしいっていう意見いただくんですけれども、ね、できればリアルタイムで見てほしいなっていう自分の思いはあって残していないんですけれども、もちろんね多分仕事とか学校とかね、なんか予定とかねいろいろきっと皆さんあって見れない、毎回見れるわけじゃないと思うので、 残そうかな迷い中初めて見に来たよだって、イエーイ、ありがとうございます。ギターも弾いてもらおう。そうだよね、ラウちゃんギター弾けるもんね。ラウちゃん何でもできるからね、あの子すごい本当に。初めてインスタで見たんですけど声も可愛いです。わありがとうございます。照れるんですね、照れるですね、照れますね。おきいさんも呼んで、そうあのおきいさんは桜学院のバトン部の曲を書いてくださった方なんですけど、今でも私のライブとか見に来てくださったり、また一緒に音楽やろうねって言ってくださってるので、おきいさんともまた一緒にやりたいです。スピカの夜のカバーも聞きたい、懐かしい。スピカの夜出させてもらって、そこから私ツイッター始まりましたもんね。ラウちゃんとユイカ、あの一緒にカレンガールズやってたユイカがねやってたネット番組っていうのかな、あったね。ラブちゃんと二人で歌う、そしたらユイカも連れてこなきゃね。歌って配信は語り中心ですか、歌唱もあり。いや基本は多分この人初めてって言ってくださった方ですよね。いつもはちょっと歌ってるんですけれども、今日はちょっと前日の長時間歌唱により声が枯れておりますので、本日はちょっとコメント返しをさせていただいております。いつもは歌ってます。先週ね、あの桜学園のフレンズ歌ったらすごい好評だった。まあ一曲ですもんね、やっぱ桜学園の曲は皆さん喜ばれますね。また歌いたい。昨日花ちゃんのライブ行ったよ。いいな、花ちゃんのライブ私も行きたいんですよ。言ったんですよ、花ちゃんに行っていいって言った、ダメって言われましたはなちゃんともね、はなちゃんも呼びたいですね。はなちゃんも生ピアノの子ギターの子と一緒に歌ってる感じなんですかね。ほんと見に行きたいんだよな。
キーボードとかもありかなって思ってます。お、止まってるよってコメント来たけど、え、大丈夫かな。トマト止まったよね。え、本当に止まっちゃった。止まってます。大丈夫かな。大丈夫そうですね。復活？あ、動いた。よかった。なんだろう、電波悪いのかな。私の、やっぱダメですね。あのポケモン GO やってるんですけれども、あれは結構。画質が落ちた。嘘。今また動いた。大丈夫かな。来月お願いします。あやみちゃんだ。今は大丈夫。よかった。何が起こったんだ。急に止まっちゃいました。あれ、また止まっちゃったかな。皆さんポケモンのコメント返してくれてる。何ギガプランなんですか。20ですね。20で低速なるって結構やばいですか。4G で配信されてるんですかって。そうなんですよ。ちょっと Wi-Fi ここの弱くて、前回だったらそれで止まっちゃったんで、それじゃない方がいいかなと思ったんですけど、今 Wi-Fi つけてみたら動いてるんで、ちょっとこれで。すいません、動いてる。よかった。一番好きなポケモンは何ですか。それちょっと結構難しい。選べないかも。なんだろうね、選べない。ピカチュウ。皆さんピカチュウって。ピカチュウです。20ってすごいね。え、どういうこと。20でやっぱ低速ってやばいかな。使いすぎかな。よくないですよね。あ、画質戻った。あれ、俺はピチュー、イーブイ。え、皆さんもポケモン GO やってますか。あゆみちゃんポケモン好きそう。スクショしていいですか。いいですよ。スクショ、スクショ、スクショ。いや、これ止まんなきゃダメですよね。ニャス。ポケモン GO は何匹ぐらい集めましたか。多分今600ぐらい。でも質がいいのをめちゃくちゃ集めてるので、結構頑張ってると思います。もう質悪いのはすぐ博士に送ります。今はやってないんですよ。やってた方もいるのかな。あ、使いすぎだと思うって言われちゃった。やっぱりちょっと本当に携帯使いすぎですね。だ、最近本当に目が悪く、余計悪くなった気がする。ニュージーランドであのすごい強い紫外線を浴びまくって目が悪くなって帰ってきたんですけど、最近さらに悪くなってる気がするので、携帯の使いすぎだと思う本当に。なんかもう携帯から目もなんか離す、画面から離すとなんかボワーってしますもん。よくないですね。スイッチのはやってるの？やってないです。スイッチはやってないです。なんかやっぱ携帯でできるっていうのが一番いい。気軽に、気楽、ね、できますよね、気軽に。スイッチは持ってない。なんかそんなにゲームが好きなわけではないんですけど、
なんかコレクションするのとかは好きなんで、ポケモン GO とかは向いてます。なんか集めるのとかが好き。裸眼ですか？今裸眼でいます。基本あのコンタクトトライしてみたんですけど、あんまり好きじゃなくて、なんかすごいゴワゴワして好きじゃなかったので、できるだけ裸眼で生きてます。一応生きれるは生きれるんですけど、ぼやっとはしてる、ぼやってはしてるね。ドラクエウォークもやりましょうね。似たようなの出ましたよね。でもそんな器用じゃないから何個もできない、絶対。前はツムツムしてたんですけど、 LINE のアカウントを消した時にツムツムのアカウントも消えちゃって、最初からなっちゃったんで、もうやめました。でポケモン GO になった。インスタライブ終わった後のセンキューのストーリー保存してるので続けてほしいです。一応あれ、あのスナップチャット の赤ちゃんフィルターをつけてやってるんですけれども、続けますね。今日もあげます。でもだからあのスナップチャットの赤ちゃんフィルターがなくなったら、あのシリーズは終わり、違うシリーズにしなきゃいけない。今んとこまだあります。あのインスタのストーリーにコメントしていただいたりしてるのをちゃんと私見てるので、皆さんありがとうございます。結構あのスタンプとかもしてくださってありがとうございます。あやみちゃんメガネ似合いそう。一応持ってるんですよメガネ。ちょっと今度持ってきますね、メガネつけようかな。ここででもね、なんか私が言うと本当になんかね、ちょっとなんか違うんですよ。今日は何の歌歌ってくれますか？そう、ごめんなさい、今日は歌わないんです。来週はラウちゃんだし、もしかしたら来週ラウちゃんと歌うかもしれないですけど、再来週ですね、がっつり今日の分も歌いますので、待っててもらえたなと思います。茨城帰ったら実家以外に行きたいとこある？牛久大仏。牛久大仏あれでも結構本当にすごいです、迫力が目の前で見るととかかな。茨城はでもなんもないですよ、のどか、それが良さ。どんなフレームですか？メガネのフレームね、丸いやつ、丸い感じ、ちょっと赤っぽい感じ、小豆色みたいな、小豆色っていうのかな。受験生です、応援して頑張って。 You can do it。 あ、大洗、大洗もいいですよ。あの大洗にある神社がすごいです。あの鳥居越しに見える海、大洗の海みたいな、めちゃくちゃいい。来週楽しみしてます、ありがとうございます。今日は踊ってほしいです、歌わない代わりに。ダンス私あんま得意じゃないからな。あやみちゃんって身長低いんだっけ？私は149センチです。久々に測ったら伸びていたりしないかな。そろそろ時間ですね。じゃあもう一度、来週はラウちゃんと一緒にお送りしますので、はい、楽しみにしててください。そして12月20日のチケットが今一般販売中なので、私のインスタとツイッターをチェックしてもらえたらなと思います。皆さんこれ5日後に配布されますのでゲットしてみてくださいね。ではでは、来週また会いましょう。すいません、今日は喉がガラガラで歌えず、なのに皆さんいっぱいありがとうございます、来ていただき、コメントもハートもありがとうございます、トークも楽しめていてありがとうございます。ちょっとゆるりとお送りしましたが、素敵な夜を、いい夢を見てください。30分早ってありがとうございます。また来週お会いしましょう。
ありがとうございました。おやすみ。おやすみ。